毎日ポジティブ。はい、ポジティブ17スーパーポジティブティーチャー福地ございます。さあ今日の話なんですけどもですね、今日はですね、よく最近ですね僕が言われることで、ティーチャー無理しないでねとか、働きすぎだよとか、体調気をつけてね、まあ、こういうことをね、よく言われます。はい、すごくね僕のことを気遣ってくれて、ものすごくねそういう風に僕のことを考えて言ってくれる人、めちゃくちゃですね嬉しいんですけど、ここすごくねここは大事なところなんですけど、まあいろんな方にね心配してもらえる、気遣ってもらえる、これすごく嬉しいで、あ、だったらじゃあちょっと無理しないようにしようかなとか、ちょっとペースを落とそうかなとか、ここがねすごくですね危ない点なんですけども、自分の中で一番自分のことを知ってる人って誰ですか？そうですよね、自分なんですよ。自分がどうなのか、自分体調とか自分の 肌のね、肌質とか疲労度とかっていうのは自分が分かってるんですよ。でも周りから言われることによって、あれ全然別に健康体だけどちょっと体疲労溜まっちゃったのかなって思ってセーブしてしまう。そうすることによって本来だったらもっと成長するところを止めてしまうことにもつながっていくんですね。で、周りの人がそういうふうに気遣ってくれることは本当に感謝なんですよ。ありがとう。だけどそれを鵜呑みにはしちゃいけないんですよ。自分が体がどうなのかっていうのは自分自身が一番わかるので、だからこそ少しのですね変化とか少しの体の不調とかはすぐに察知して、そういう時にやめればいいんですよ。でも周りからそういうふうに言われるからちょっとセーブしようかなって思ってしまうと、本来もっとできるところの、もっとさらに成長できるところを止めてしまうことにもつながってしまうので、一見ねすごくもう周りから言ってもらえてありがたいし、自分もそうしようって思ったことはいいよ、いいことのようにね思う方も多いと思うんですけども、実はここにですね罠が隠されている。周りは自分のことじゃめちゃくちゃ知ってるのかって言ったら知らないんです。だって分かるわけないし、毎日僕と一緒にいるわけじゃないから。一番分かるのは自分なんで、自分の不調とか自分の体調というのをしっかりと管理していくことが大切なんですよ。はい、なので周りから言われたからちょっとこういうふうにしようっていうのはすごくね危ないことだと僕は思ってます。なのでまずはね自分の自己管理っていうのはものすごく大切になっていくので、自分がもうちょっとでもね、不調をきたしているとか疲れてるなと思うんだったら休めばいいし、だから周りから言われて休むようなことではないというのをですね、もう12月もうすぐ、大晦日で終わりますけども、ここでね、改めてちょっと言わせていただきたいなと思いました。ただね言ってくれる人は、いやお前らなんて俺のことなんて分かってね、そんなのダメですよ、そんなこと言っちゃら、そんなじゃないですからね。はい、言ってくれてありがとうですよ。言ってくれる人みんなありがとうです。だって自分の命の時間を使って僕のこと気遣って言ってくれるんだから、もうありがとう。だけどそれを鵜呑みにしないように、一番は自分自身が分かってるんで、そこをねしっかりと認識して、さらにそして自分のね能力をどんどんレベルアップさせていけば、さらに今以上に成長できて幸せになれるんじゃないかなと思ったんで、今日はですねそんな話をさせていただきました。ということで以上、毎日ポジティブ、ご視聴ありがとうございました。